ちは、トガシティビの動画を見ていただきましてありがとうございます。2019年5月5日日曜日でございます。トルコイスタンブールにおります。サッカーを見に行きたいと思います。なんと日本人ダービーということで、ガラタサライの試合に長友選手と香川選手が対戦するということで、ガラタサライの試合見に行きたいと思います。行きます。後ろはですね、ブルーモスクのある場所です。見えない見えないけど、この列車乗らなきゃいけないから、ここに乗ります。はい、地下鉄降りました。もうね、みんなこのガラタサライのシャツを着てます。はい、今後ろでチケットを発見してもらいました。予約してた E チケットみたいなのがあるんですが、それからこのパッシブカードっていうのを発見してもらって、チケットを受け取った、これがチケットになるというようでございます。受け取るときはパスポートと、あとそのなんか番号みたいなのが分かれば、そういったものを見せたという感じです。でパスポートの中に必ずいつ入国したかっていうスタンプが押してないとダメですので、そのスタンプが押されてるページが何ページっていうのを聞かれたときにすぐ答えられた方がいいのかなと思います。じゃあちょっとまだね、会場前なんですが、こんな感じでなってますんで、ちょっとお土産をですね探してたり、あとだいぶもうすごい音楽が流れたりしますんで、楽しみたいと思います。今来たのは相手チームのサポーターは、なんか他のバスかなんかで来るみたいで、そのバスが来た時にすごいみんながブーイングをしていたという状態です。これ敵のチームのサポーターね、バス1台退場しました。今後ろの、ここで、ね、荷物検査をしまして、このまま入っていきたいと思います。ね、コインとかも持っていっちゃいけないみたいです。コインはコイン、寄付という形でコインをね、なんていうんだろうね、捨てなきゃいけないみたいな感じなのかもしれません。でも聞いてたほどこの荷物検査は厳しくないかったな。多分もうちょいなんか持ってきてもよかった気がする。よかったというか、この今私動画撮りたくてやっぱ来てますけど、これね、モバイルバッテリーがどうしても欲しいなって感じなんですよね。でもそれはちょっと絶対入れることはできないからみたいな感じなんで、だったんで置いてきたんだけど、いや失敗した。まあいいや。ということで次にもですね、また保安検査みたいなのがあるんだけど、ここを通って中に入っていきたいと思います。じゃあ行きましょう。はい、今グッズ売り場に来ました。グッズ売り場もすごくにぎやかで盛り上がっております。で、いろんなグッズが置いております。なんだっけ、トルコ、ありがとうございます。トルコテレコムスタジアムです。そうです。はい、それでは入場していきたいと思います。 K9 という入り口から入るみたいです。これどこに書いてあるの？17 間違いない。はい、入り口から中に入ってきました。また保安検査がありました。じゃあこのまま中入りたいと思います。
ケットを買った時は指定席にはなっていたんですが、現実的には関係なく皆さん好きな場所で見ているようでした。私たちも席を探していたら関係なくて大丈夫だよみたいなことを言ってくれました。でこちら椅子なんですが、椅子は皆さん座席の上に立って応援しますので、ボロボロだし汚いです。会場はまだ全然埋まってないんですけども、あそこにアウェーのチームたちがめちゃくちゃいっぱい来ます。アウェーチームの応援席はこのように前面が防弾ガラスがあり、両サイドはフェンスで区切られておりました。同じイスタンブールのチームなんですが、アウェーとホームではここまで分かれているようです。日本人ということでファンのグループの方が一緒に見ようと声をかけてくれたのですが、ゆっくり気楽に見えたかったので断ろうと思っているんですが、結構無理やり気味に連れて行かれたので焦っているところです。だけど結果的には一緒に応援させてもらえて嬉しかったですし、思い出に残りました。声をかけてくれたこのグループの方々と応援しました。この映像はあの上登れあの上登れみたいな感じで言ってくれて、応援団が登るお立ち台のようなところに記念に登らせてくれました。割と高い場所にあるのでまあまあ怖かったです。でこちらの方はイスタンブールで割と有名な DJ さんのようで、インスタグラムのフォローがめちゃくちゃ多かったです。あの首に巻いているマフラーのようなものは一緒に見ている方が応援グッズとして使いということでくれました。So many bad versions. 試合1時間半ぐらい前なんですけども、応援合戦が始まってます。向こうに、アウェーチームの応援団がいて、そのホームチームの応援団です。1時間半ぐらい前から応援合戦が始まってます。This picture. Download. 今回一緒に見ている方のお友達の方で、カメラマンの方が何名かいらっしゃるようで、こちらの写真を送ってくれました。大きなプロの方が使うカメラの奥にはブランドが写っております。この位置から撮ってくれたみたいです。もう一つは上からのカメラマンの方もいらっしゃったようで、上からの写真です。だいたいあの辺にカメラがあるよみたいな感じでポーズを撮ってます。
ここに長友選手がいます。すごい近くに長友選手が見える。ここ違う、超近いよ、ね。かけていただいて一緒に見てるんですね。そうなんです。すごいなんだろうね、面白いというか、まあ面白いんですけど、すごいこう
よくわかんないけど応援の仕方とかも教えてくれててすごい楽しいです。でこの食べ物コーナーは今すごい混んでます。それじゃあ後半も応援しに行きたいと思います。応援盛り上がっております。イスタンブールダービーということなんですけど、長友選手は出てるんですが、香川選手は出てません。
が解散しまして、ようやくですね、私たちデビューになったって感じです。これまでずっと、なんか緊張しながら喋ってたんで、それが終わって、なんか、スタジアム見たなって感じです。じゃあ、これで、楽しかったです。じゃあ、これで、とりあえず、イスタンブールの街中方面に帰りたいと思います。ありがとうございました。まあ、トルコの旅行中に、本当に偶然会ったこのイスタンブールダムで、イエーイ！ララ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 ラおーじもも長友長友オレオレオレいやー本当にイスタンブールの旅行中ですねちょうどあったサッカーのイスタンブールダービー、長友選手と香川選手両方出て本当見に来てよかったですいやーこれ面白かったじゃあこれで帰りたいと思いますというかもっと喋っておきたいんだけどもう充電がね全くなくてこれ途中で切れると思いますんで、この辺でやめたいと思います。あのデジカメとかじゃあのモバイルバッテリーとか一切持ってこれないんで先生荷物検査が4回目だって厳しいんでいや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 よかったこれで終わりたいと思います。あたさんいやーこれ面白かったなこれで会場を後にして帰っていきたいと思います。本当にね荷物検査いっぱいあったからねこんなに簡単に外に出ないと思うとすげえ不思議な感じ。いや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 、よかったよかった。この後どうやって帰るのか分かりませんけど、とにかく帰ります。ありがとうございました。日本でいうとこの感謝の玉を流してます。